はい、こんにちは、山寮と申します。今回からだいぶマニアックの、マニアックなところになってきますね。郵便いろいろ解説シリーズも、今回は一般書き留めの中の特殊取り扱いということで、配達証明郵便っていうのになります。いや、いよいよなんないんやということになるかもしれませんけどね。おそらく何も知らない方がね、配達証明郵便届いたらこいつを見るんじゃないかなということでね、ここで説明しておこうと思います。配達証明郵便という郵便があるんですよ。届いたことがない方には一生届かない郵便なんで、一生ね、この動画と縁がないかもしれませんけど、この動画にたどり着いてるということは何かしらの縁があったかということだと思いますんで、説明させていただきますね。ということですね。まず料金はね、320円。まあ、出すことはね、あるかもしれませんけど、ないかもしれませんからね。どうかな。まあ、一応料金説明しておきますね。320円ね。これに、基本的なね、運賃の料金ね、基本料金と、さらに一般書留の料金がかかってきます。これもすいません、その中に入ってる証明、その郵便の、額面によって、その保証金額によって全部変わってきますもんで、あと重さによっても変わってきますもんで、もう、プラス基本料金とプラスか、一般書留料金とだけ説明しておきます。で、これもシステムの説明をした後にしますけど、差出後請求の場合は440円ですよというのがあります。これ今のところ、ふーんと覚えておいてください。で、配達が完了した後日に、このサービスの特徴ですけどね、郵便物と配達証明書っていうものが郵便局から届きます。簡単に言ってしまうと、それだけのサービスです。証明書が届きます。ただそれだけに、330円も取られるというわけですね。あ、320円かね。も取られるというわけですね。このペラ1枚の普通はがきですよ。ね。が届くんですよね。で、証明書は普通郵便として届けられます。ね、320円も払ってるのに、証明書はね、ほんとペラペラの通信事務郵便のね、ペラ1枚のよ、ね、はがき1枚でございますよ。ね、しょぼいと思うかもしれません。320円も払ったのに、こんなしょぼいはがき1枚で証明書ですって言ってくるのって、正式の証明書です。ここがただ重要なんでね、正式の証明書が届くということが重要なんです。こいつに関しては。ね、いうことです。証明書は普通郵便として届けられると言ったら、配達時に専用の配達書を使用して、押印証明をもらうということで、普通の配達書と違うんですよね、この配達証明が来る場合には。届いてね、今もしかしたらね、手元に配達証明が届いたって方は見たと思います。なんかね、縮小コピーした、封筒を縮小コピーしたようなね、配達証明書がポンってあって、すみません、ちょっとこっちの方にサインいただけますかってね、いうふうに多分なってると思います。なんじゃこれってね。なんか普通に見る配達証ってね、よく郵便局に使うちっちゃいね、ベラな配達証と違って、なんなんやこれはって。なるかもしれません。これが、いわゆる、本当にそれが配達証の代わりというか、配達証なんですよ。それが本当に配達証の、になるんですけど、要は本当にコピー取ってね、その実物をコピー取って、それを配達証として使うっていうね、いう、ようなちょっと独特なね、配達証になってますよと、いうのが多分、受け取る人の感覚としてはそれぐらいかなと思います。で、送った人の感覚としてはなんか高い料金320円もプラスで取られて、なんかペラ1枚の紙が届くなというだけなんですけど、まあ、配達証明をちゃんと使うところっていうのはその紙のもうはがきの意味は分かってると思うんで、まあ、今さら説明不要だとは思うんですけど、一応説明しておきますよと。で、宛名面には配達証明と明記し、窓口で差し出し、まあ、これも窓口でないとできません。まあ、さすがに配達証明をね、ポストに投稿する人なんて、私、さすがに見たことないですけどね、書き留めは見たことあります。問い集め人とはなぜか書き留めって書いてあるのが、ちょっと待ってくれっていうね、ことはありましたけどね、書き留めとなっているものも、申し出れば配達証明に変えてもらいますっていうことです。で、これに関して、じゃあ、配達証明で取れたけど、なんなんやろうなっていう場合に、一番多いパターン、私が聞いている一番多いパターンっていうのは、内容証明郵便です。内容証明郵便は内容証明郵便と違ったんかって言って、内容証明郵便は内容証明郵便で説明してると思いますし、これに関しては詳しくは内容証明の方で説明しようと思うんですけど、大体配達証明って言って届く場合には中身開けると内容証明書が入ってるというケースが多いというふうになります。まあ、それでなくても、いわゆる証明書として、そういう証明書が欲しい場合ですね。じゃあ何が必要になるかって言ったら、これが何に有効になってくるかって言ったら、要は裁判等で、ね、何かする際に、正式な証明書類として、法的に有効な証明書類として有効なものとなりますよということなんですね。なんで、こういったのがありますということです。で、ですので、その証明書っていうのがその法的に有効になってくるので、まあ、後から作ってほしい場合、これ、有効期
券差し出し後な、半年やったか1年やったか、まあちょっとなんか変わってくるんですけど、後から一応、あれ配達証明してもらえませんかということもできることはできます。ただ、それするのには非常にデータとか確認したりしてね、本当にちゃんと届いたか確認しないとというので、手間がかかるんで、そうするとね、あらかじめだと事前に準備してね、最短しっかりこれ配達証明届けたよってできるんで、その分の、まあ、手間賃だと思ってください。120円プラスで440円かかってきますよということです。で、基本的に、まあ、配達証明で送らなあかんような、ものをね、送る場合という場合には、もうあらかじめ配達証明つけといた方が絶対いいと思います。うん、もうそれはもうすでに裁判の準備は Are you ready? っていうね、状態ですと思いますので、なかなか普通にね、ちょっとね、おじいちゃんお手紙書くのにね、実家にお手紙書くのにね、配達証明までつけようってことはまず普通ないんで、実家にね、配達証明を送るって言ったら、あれ多分相続で揉み取るとか、そういうふうなね、場合になってきますんでね、これはもうつけといた方がいいですよということになります。まあ、そのあたりもまたね、内容証明のところでも説明しようと思いますんでね、まあ、これは、とりあえず配達証明ってそういった証明書が届くっていうサービスですよ。そのでペラ1枚の、ね、紙ですけど、これが、ね、裁判等では非常に有効になってくるんですよという話を、で示させていただきたいと思います。どうもご視聴ありがとうございました。